当にね、一瞬でできる。はい、50歳からの美顔は武器になるメイクアッププロデューサーの翔子です。はい、皆さんこんにちは。はい、今回はね、顔のほうれい線がね気になるわとか、このちょっとね顔のもたつきが気になるわ、でもマッサージしても間に合わないね、でも今日はどっか出かけたいっていう方に、すぐできる、方法を伝えしていきたいと思っております。あのね、よくね女優さんだったりとか、ちょっと年配層のね方の女優さんをやるときには結構ねこの裏テクを使っているので、ぜひね、皆さんも使ってみてください。では行ってみます、どうぞ。はい、今回この耳の上のねこの束を引っ張って飛べるだけね。皆さんこうやってね、タルネのここを引っ張ると少し伸びるの分かります、ね、ちょっとスッキリするでしょう。でもこの辺引っ張ってもあんまり変わんないんですよね。もうここのここです、ここを引っ張り上げると顔がねキュッと上がって、目の部分もあんまり影響されなくなってくるので、このここですね、ここを上げていきたいです。なのでここちょっとね持ってあげて、ここだけをねじってあげますね。でちょっとねじってあげたら、このアメリカピンでよいしょ、ここをねギュッと入れて中にねぐーっとはめ込んでいきます。で上の毛をまたかぶせてあげると、先ほどのね、だいぶ違いません？上がりません？ここですよ、ここね。そしたらここもここをね開けてあげたら、ここの部分だけなので、ここの部分をよくね少し回転させてあげて、ここをアメピンでグッと中に向かってギューッと入れていきます。で上から、そうするとどうですか？こんな感じになります。はい、本当にね一瞬でできる裏技なので、ぜひね、私で特に長い方だったらね、中で縛っちゃうともっと定着してくるので、ただね、注意点としては毎日やってしまうと、ね、皮膚がたるんでね、余計ね下がってしまう場合があるので、ここぞという時に使ってください、ね、お写真を撮るとか、今日は絶対綺麗に見せたいのとか、お出かけの時とか、ね、今日はね、ちょっとデートっていう時にぜひねお試しいただければいいかなと思っております。今日も最後まで見ていただいてありがとうございましたね。もしよかったら高評価ボタン、ね、登録ボタンよろしくお願いします。ではまたの動画でお会いしましょう。